ボスニア・ヘルツェゴビナ最大のカトリック教会。いや、いただきます。ケバブ。誰一人笑ってる人いないです。これね、1リッターあたり 3.60 で、喉が渇いたら背びり。間違えてここの道を曲がっちゃって、治安は結構いいです。で、グラムで測って、ハブってあんなに懐くの？あー、なんかすごい飛んだ。今、後ろで。分かった。こんにちは。今現在私はですね、バルカン半島の北西部に位置するボスニア・ヘルツェゴビナっていう国の首都サラエボというところにいます。1週間前にね、モンテネグロからね、こちらのボスニア・ヘルツェゴビナの首都サラエボに来たんですが、ちょっとね、熱上がっちゃって風邪ひいててね、なんとね、今日1週間目っていうような感じで体調もだいぶ良くなったので、今ね、カメラ回してるっていうような感じです。今現在ね、ちょっとマイクが使えないような状態なので違って聞こえるかなっていうような感じですが、そこだけね、ご了承ください。で、ここのね、ボスニア・ヘルツェゴビナって聞いたことはあるけど、どこにあるんだろうっていう方が多いと思うので、場所、一応ね、説明しますと、ボスニア・ヘルツェゴビナは北と南西はクロアチアに面していて、東側はセルビア、モンテネグロに接する国です。約 20km だけアドリア海に面しているっていうような感じになるんですが、実質的なね、内陸部に近い国になっています。で、ここにはね、どんな人たちが住んでるかっていうと、ボシュニャク人っていうイスラム系のボスニア人と、クロアチア人が主体となっているボスニア・ヘルツェゴビナ連邦と、セルビア人が主体となっているスルプスカ共和国の2つの構成体からなる国となっているみたいです。だから連邦国家っていう感じですね。で、さらっとね、ボスニア・ヘルツェゴビナの詳細、説明しますと、面積は51,129平方キロメートルで、九州と四国を合わせた大きさと大体同じぐらいです。で、人口が321万人で、首都はここのサラエボです。言語はね、ボスニア語、セルビア語、クロアチア語が通じるっていうような感じなんですが、いろんな人とね、ここ1週間話してると大体の人がね、英語ペラペラ喋れます。はい。で、宗教に関しては 50% がムスリムの方で、セルビア正教会の方が 30%、 カトリック教徒の方が 15% っていうような感じになります。で、通貨に関してはね、結構ね、これなんだこれって初めて見たんだけどね、ラカンマルクっていうね、マルクを使うみたいで、補助単位はフェニングっていう感じで、100フェニングあたり1マルクっていうような感じですね。でね、ちょっと前日にね、通貨持ってる分だけの紹介撮ってみたので、ぜひどうぞ。こんな感じでね、今ね、流したのがボスニアの通貨になります。さらっとね、ボスニアについて説明するとこのような感じです。そんな感じで、元気になったということで1週間経ちましたが、はい、サラエボ観光をやっとね、きっちりやっていこうと思います。それでは今回サラエボ編スタートです。そして今ね、私どこにいるかっていうとね、ラテン橋っていう有名な橋にいます。はい、ここがね、ラテン橋って言われている有名な橋になるんですね。昨日雨が降っちゃったのであんまり綺麗でないんですが、ここのね、ラテン橋にかかるここの川はミリャツカ川っていうらしくて、このミリャツカ川にかかる歴史的なこの橋、1914年にサラエボ事件の舞台として有名になった橋なんですね。ここを渡ったところ、今から行くんですが、向こうの方にね、サラエボ事件のね、現場があるみたいなので、そこもね、合わせて紹介したいと思います。歴史的背景はね、1514年から存在する最古の橋と言われていて、オスマン帝国時代の石橋として建設されました。で、今ね、ここの橋をね、渡る間に皆さんに説明するんですが、サラエボ事件ってどういう事件だったかっていうと、1908年にね、ボスニア・ヘルツェゴビナがオーストリア・ハンガリー帝国に併合されたんですね。で、それに対してここにね、セルビア人も多く住んでたので、セルビア人がね、抵抗したんですよ。それでこちらに訪問したオーストリア・ハンガリー皇太子夫妻をセルビア人青年が暗殺してしまったんです。そういう事件です。その現場がね、はい、ここの目の前のね、ミュージアムに、映されています。で、ここまっすぐ歩いていくと視聴者があるんですね。そこの視聴者からここの通りをぐーっとまっすぐここまで来て、ここをね、間違えて曲がってしまったらしいんですよ。こうやって曲がってしまったところ、ちょうどこの辺りに夫妻がね、止まったらしいんですが、車で止まったところを、ここに立っていたセルビア人の青年がここからね、暗殺したっていうような感じになります。だからちょうど、はい、皆さんも暗殺者目線になると、ここら辺に立って、はい、そこに来た夫妻を暗殺っていうような感じの事件になります。それがきっかけで第一次世界大戦につながったというような大きな事件です。なので多分
この写真がね、視聴者にいたところの、写真かなと思われます。これに乗って間違えてここの道を曲がっちゃって、ここに立っていたセルビア人のね青年に暗殺されたっていうような事件です。これは多分セルビア人の青年、捕まったところだと思います。今となってはねこういう感じで観光地みたいになっているんですが、歴史的な、背景があるよっていうような場所になってます。はい、そんな感じでねちょっとね暗い話にはなってしまったんですが、そういう事件がありましたっていうお話でした。これからねちょっと有名な旧市街があるらしくて、ちょっと今日皆さんと一緒にねゆっくり観光していきたいなと思います。今ここがね、ラテン橋の目の前の大通りっていうような感じで、ここにね線路があるの見えるかな。よく頻繁にねトラムが走ってます。トラムはね私初日に乗ったんですが、キオスクとかね、車掌さんから 1.80 区でチケットを買えます。でそのねチケットをちゃんと打刻しないと警察に見つかると罰金でなんと100ユーロぐらい取られてしまうみたいなので、必ずねトラムに乗って必ず打刻をするっていうのをね忘れないでください。で今回私が泊まってるホステルね、今日はあんまり紹介する時間がないから今紹介しちゃうんですが、ウォーターホールホステルっていうね、別になんで滝なのっていうような感じなんですが、ウォーターホールホステルっていうところがだいたいね日本円で2000円くらい1泊、女性ドミトリーで今泊まってますね。すごい広い6人部屋の、ドミトリーになってます。女性ドミトリーで、なんかよくわかんないお花があるんだけど、ベッドはすごいね居心地よそうで、タオルもつけてくれてますね。すごいありがたい。でアウトレットもね、このような感じであります。延長コードライトとかはないけど、十分って感じで、ロッカーもね、こういう感じであるんだけど、南京錠はね自分で持参っていうような感じで、結構奥行きもあるから結構ねいろんなものが入りそうです。キッチンも広いしトイレもちゃんと2個あって清潔だしっていうような感じで、ホステル高いイメージでしたが、お手頃価格で泊まりたい方はねそこ結構おすすめします。そんな感じで今からね歴史的な旧市街があるみたいなので、そこにね今から向かっていこうと思います。あそこに見えるのもなんかのモスクですね。50% のムスリムの方のためのモスクがあります。ちなみにねボスニアの信号このような感じでね、なんか定位置なのすごい低いの。バルカン半島のね信号って結構定位置の低いイメージ。私はここで3000円のね鼻スプレーを買いました。こっちはね薬局ファーマシーって書かれていなくて、このアポナッタラっていうねこれがね薬局って読むみたい。風邪をひいてね得られるものもありました。でここの道をまっすぐ行くと、有名な旧市街になります。それではこういう感じでね落書きなんかもねちらほらあるんですが、っていう感じでなんかディズニーランドみたいな、またエセディズニーランド、これが公認公式なわけないんです。ほらハローキティマーケットなんかもあります。ハルク殿がいたりとか、ミニーマウスさんとかいうような感じで、ちょっと可愛めのね、マグカップなんかも売ってます。こういうねボスニア、ボスニアのこの国旗、今ちょっとちょうどいいのでね皆さんに説明しますと、ここのねボスニアの国旗にもちゃんと意味がありまして、このね青と黄色で構成されている国旗がね特徴的なんですが、黄色の三角形は国土をね象徴していて、3辺はここに住んでいるねイスラム系のボスニア人であるボシュニャク人とセルビア人、クロアチア人の共存を表しているという感じで三角形になっています。で色なんですが、黄色は希望を示していて、青はね EU との関係を表現しているみたい。未だにね EU 加盟国候補国ではあるんですが、ユーロはね一応使えます。でこの国旗の星だねちょっと上向きみたいな、これがね国の発展を願うという意味が込められてこの星になったみたい。これがねボスニアの国旗の意味になります。で今私がねここの旧市街歩いていくんですが、ここはねバヒチャルシアっていう旧市街になるみたいです。ここもね、オスマンがねかつてここを支配していたというので、オスマン建築のね建物がたくさん残っています。トルコ的な雰囲気が味わえるので、私はねここの通りすでに大好き。ここは値段書いてますね。キーホルダーが、3マルク4マルクっていうような感じで売ってます。ちょっとすぐ壊れちゃいそうな100均とかにもありそうな、これもね、トルコのねナザールボンジュですね。売ってます。それに乗せてください。乗せてくださいよ。トルキッシュロコン、私イスタンブールとかでもねたくさん味見をさせていただきました。でこれは多分バグラバじゃないですからね。バグラバトルキッシュロコンとかがたくさんあります。どこもね値段は書いてないですね。今ここ私が入ってね来たのがバヒチャルシアっていう有名なね旧市街になります。ここにもね大きなモスクありますね。ちなみにねこういうところにね、ジラットバンコとかね、ああいうのは多分、トルコのね ATM なんですが、ここにエクスチェンジがあったりだとかっていうような感じでね、いろんなねお金関係のところも多いですよ。
でちなみにね、私いろいろ調べたんですが MF バンクだったかなっていうところが唯一ボスニアでね手数料無料でキャッシングできる ATM がありました。で今私が来たねここはねセビリっていうね有名な水飲み場になります。で向こうにすっごい大量のね鳩なんかもいるのですが、あの鳩もね一応ここのご当地みたいになってるみたい。1891年に建てられて、この独特な形状をしたねセビリ、水飲み場、言われないと水飲み場ってわからないようなね、ちょっとなんか神社の中心とかにありそうな感じの建物になってます。でセビリっていうのはねアラビア語で道を意味するんだって。じゃあちょっと水飲み場って言われるぐらいだから水飲んでみましょうか。おーっと温度は冷たい。水飲みますか皆さん。おほらほらいっぱい来た。お水飲みますか？飲みませんか？それではねちょっとお水飲んでみる。いただきます。美味しい。生き返った。美味しいです。はい、ボスニアのサラエボで酔っ払っちゃったらここのセビリ来て水ごくごく飲んじゃいましょう。はい、でここのねセビリの両サイドにはね有名なお茶屋さんとかねカフェみたいなのがすごい並んでます。ここら辺にはね有名なブレキっていうね、トルコ料理みたいなパイみたいなものがねあるんですが、そういうのが食べれたりっていうお店がねここら辺多いですが、見てください皆さん。鳩に囲まれて微動だにしない赤毛の女の人もいます。ほらほらすごいもうバーゲンセールみたいな。もし鳩に生まれ変わるなら私はここのボスニアのセビリの近くの鳩にしてください。お願いします皆さん。すごい鳩、砂ぼこりがキラキラキラーと舞っている。はい、でここのね鳩さんたち、はいごめんなさいねちょっと降りますよ。参りました。何が起きたんでしょうか。あのガキだ絶対。鳩もねびっくりしちゃうよね、あんなの見たらね。鳩ってあんなに懐くの？手に乗って餌食べてます。この鳩たちは多分野生の鳩の心をみんな失っちゃったんですね多分。はい、ここがねセビリっていう有名な水飲み場でした。はい、ソラエボに来たらぜひ行ってみてくださいな。音、はい、トラムが走ってます。このような感じで。はい、ソラエボのトラムはね結構綺麗です。びっくり。ああいうところがね多分トラムのバス停みたいな感じになるんです。で今あの人たちが買ってるのがチケット、キオスクとかああいうところで 1.8 マルクでね買えますチケットで。それを必ず乗ったら打刻してください。はい、それだけ忘れずに。ほら鳩信号無視してる。皆さん鳩が信号無視してます。青になりました。建物もすごいね、なんか歴史があるような建物がたくさん両サイドに広がってて、はい、ここなんかも多分オスマン建築になってるのかな。石造りのこういう建物が普通にね街に点在していて独特な道になってて綺麗。ああいう感じなのでちょっと落書きとかはあるんですが、はい、歩いて楽しい。おトラム、はい、で今私がね向かっているのがここの道の突き当たりにね歩行者天国があるんですが、ここの通りがフェルハディア通りっていう歩行者天国になります。はい、今ね向こうの水飲み場の方からね来て、そこからつらーっとね約全長1キロにわたって歩行者天国がね広がってるみたい。もう前にはロコのお店があったりだとか、どっかで見たようなことが見たようなブランド品のねバッグがあったりだとか、ブランドはないんだと思うんですがアンティーク雑貨みたいなのが売ってたりとかっていうような感じ。はい、モスクがあります。はい、ガジフレスクベグモスクでございます。ここが16世紀に建てられたオスマン建築になっていて、ドーム型のね、特徴的な作りになっているんですが、はい、お邪魔しました。本当にモスクがあったりとか、教会があったりとかっていうような感じで、はい、いろんなね宗教の方が共存しているのが分かりますね。はい、そうそう、街中にはこういう感じでねゴミ箱なんかもちゃんと設置してあるので見てください。ポイ捨てがね全然目立たない。4マルクとかでお香が売ってます。ああいう感じでね、はい、お手洗い場もあります。でここでなんかよくわかんない手をね洗うところなんかもありますね。なんかちょっとカラフルで可愛いおバッグ屋さんなんかもあります。1912年から続いてますよみたいなカフェもあって、
はい、結構人気店なんでしょうか。たくさんの方がいます。ここら辺にはね約50店舗以上の店舗が並んでるみたい。あ、ここにはザクロジュースのなんかお店なんかもありますね。ちっちゃいコップで5、大きいやつで25っていうような感じで値段が書いてあるっていうのはすごいありがたいね。はいはい、そして今私が向かってるのがね、ボスニア・ヘルツェゴビナ最大のカトリック教会があるみたいです。すごいです。はい、今見えました。ちょっとね、いくら下がっても画角に収まらないくらいのね大きな教会になってるんですが、イエス聖神大聖堂と言われるような教会になってます。ボスニア・ヘルツェゴビナ最大のカトリック教会です。1884年に建設が始まって1889年に完成したネオゴシック様式の、建造物になってます。パリのねノートルダム大聖堂っていうのがモデルになってるみたい。一応ね、そのボスニア紛争で損害を受けちゃったみたいなんですが、完全な破壊を免れて今はだいぶ修復された状態っていうような感じで綺麗になってますね。中はね当然撮影ができないんですが、ちょっと近くまでね寄ってみたいと思います。はい、時計が2つもある。時計2個もいる。今12時15分ですね。はい、12時20分かな。はいはい。でね、こんなね大きな、カトリック正教会教会もありますよっていうようなね紹介でした。この人何すごい大きな綿棒を持ってます。1回の耳掃除100円とかでやってくれるのかな。あ、そうこういうところにね赤い、何かがあるんですよ。これねサラエボローズって言って、そのボスニア紛争でね亡くなった方を追悼する、モニュメントみたいなものになってて、これがねここの遊歩道にねたくさんあります。はい、サラエボローズで、今からね私が行きたいところが、私の大好きなマーケットでございます。なんか大きなねファーマーズマーケットがあるんだって。ここのね両サイドの建物はピンクとちょっとホワイトで中身がなんかグリーンみたいな感じでちょっと可愛い感じの色合いのねパステルカラーな建物になっております。はい、ちょっと大きな可愛い教会があるからちょっとねついでに見てみます。ちょっとここはねノーマークの教会だったけどすごい可愛い感じ。カザフスタンで同じような色合いの教会を見ました。ちょっとメルヘンチックな感じでね可愛い教会。この柵とかも可愛い。この柵に生えてる木々がいい感じで、なんかアリスの国のワンダーランドですみたいな感じの雰囲気をね出してくれてすごい可愛い。でここにはねソーラーパネルがあります。どこに繋がってんのか分かりませんが、教会の目の前にはねこういう感じでね海外あるあるなんか公園でいくら鍛えても無料だよみたいな感じの無料ジムなんかもありますね。なんかすごい小鳥の鳴き声聞こえる。ここら辺たくさんの小鳥がこの木の中にいます。スズメかな。かわいい。おーっと何でしょうか。ハリーポッターの真似事でしょうか。チェスをやってるおじちゃんたちがいます。もうこんだけ撮ってるんだねお互い。もう終盤ですよ終盤。ほら誰一人笑ってる人いないです。はい、今から心理学の授業。口元に手を添えているのは不安な証拠。おじちゃんと今ねつながった。あららカラス。お、ハトもなんか行きました。はい、お菓子の袋で遊んでたカラス。あ、女の子のお菓子だったの。あ、優しい。いい子。女の子がゴミを捨てましたって。今またカラスが来ました。ほらあらら、ほらやめなさい。すごい育ちのいい方々が多いサラエボっ子です。どれだけね周りの親御さんたちの教育が行き届いてるかっていうのが分かりますね。はい、何様ですか。なんかサラエボの人たちの服装ってすごい可愛い。ここもザクロのお店ですね。すごいザクロ。はい今ね到着しました。ここがねマルカレ市場っていう市場になります。なんか店主の方がねトルコ語を話す方が多いぐらいトルコのね伝統を引き継いだマーケットの中にもなってるみたいです。ここはね1894年に建設されたサラエボ市内の中心地に位置する歴史的なファーマーズマーケットです。ボスニア紛争中にこのマーケットはね結構悲惨的な出来事がある舞台となったみたいで、1994年の2月2日セルビア人民軍によるミサイル攻撃で多くの死傷者が出たんだって。現在はね国家記念物にここが指定されていて、もう再建されていて結構綺麗な感じになってます。はいそれではちょっと行ってみます。はい、マルカレマーケットって書いてますね。はい、すごいなんかすごい綺麗なマーケット。はい、入って右手にはねこういう感じでナッツがあって全部値段が書いてある。もうナッツのこういう大ぶくりなんかねカシューナッツのちょっとなんかカラカラ版みたいなやつが12で売ってますね。はい、建物内はね結構ねこじんまりしてる感じ。
トルコの国旗があります。メルハバあ、ここは生肉ですね。多分20、22、31とかでも売ってます。ここら辺チーズですね。チーズ全部ね値段が書いてある。30とか、あとパプリカのなんかチーズ漬けみたいなやつなのかな。大きなソーセージなんかも売ってたりするんですが、はい、25とかで大きなブロックが売ってたりとかで、一応カード決済はできそうですね。蜂蜜、あとここうずらの卵があるね。うずらの卵が5で売ってますね。まあ、全般的に全部野菜とかっていうよりかはこういうねお肉ソーセージなんかが多いかなって思う。突き当たりに来るとこういうねお惣菜みたいなものも売ってます。全部美味しそう。でも値段が書いてないですね。ピラフとかね、これなんかシチューみたいなシュクメルリみたいなものも売ってます。お肉がちゃんと書いてある値段17から35ぐらいで売ってる。ここは乳製品のお店ですね。全部ねこうやって値段が書いてあるの。まあ英語じゃないからちょっと分かんないから翻訳しないといけないんだけど、牛乳とかヨーグルトとか、これは何でしょうか。あ、ここもなんかチャーシューみたいなものが売ってますね。ここはスイーツかな。バクラバとかなんかこういうなんかパイみたいなものが3マルクで売ってますね。3マルク引っかかっちゃった。ちっちゃいなんか八百屋さんみたいなお野菜屋さんみたいなお店もあります。葉物なんかも売ってますね。あと玉ねぎとか30個あたりで12で売ってたりとか11で売ってたりとかっていうような感じです。ここもすごい生ハムなんかも売ってるんですね。ああいう感じでね、でグラムで測ってお会計っていうような感じだと思います。すごいこういうビーフンみたいなハムみたいなものも売ってます。はい、こんな感じでした。なんか特にね買うものとかはなかったけど見ててすごい楽しかった。衛生的にね保たれててね、しかも全然一周とかもせず、なんかちょっと香ばしいなんかサラミみたいな匂いがしてねすごい良かったです。ここね、ハムとかねこっちの現地のね、お肉買ってみたい方はねここすごいおすすめです。はい、はい、今ねここのフェルハディア通りっていうね歩行者天国道をね1キロ歩いてきたんですが、ちょうどねここの、最終地点突き当たりになると永遠の塔という記念碑が出てきました。はい、ここに灯されてる日について説明します。これはね第一次世界大戦の犠牲者を追悼する記念碑になっていて、第二次世界大戦、サラエボが、1945年4月6日に解散された後、第二次世界大戦の、犠牲者を忍び記念碑がね建てられたっていうような感じです。今もこうやってずっと燃え続けてるっていうのがすごいですね。実際はね雨とか、暴風が吹いたら消えちゃう時もあるみたいなんだけど、基本的にはずっとここで燃え続けてるみたいです。おーと、またトラムが来ました。はい、お、止まりました。はい、今ね向こうの歩行者天国をね、ずっと通ってきて、サラエボ市内はねずーっと細長く続いている都市になるんですが、向こうの方までねヨーロッパ風の綺麗な建物がずらっと並んでいて、道路も舗装されていて、人々も優しい。治安は結構いいです。あのトラムかわいいな。なんかお菓子のパッケージみたいな外装してましたね。ちょっとねここにスーパーマーケットあったので物価紹介したいと思います。はい、物価紹介しています。はい、牛乳はだいたいね、こういう1リットルのもの3マルクぐらいで売ってます。はい、また3マルク。トマトソース、こういうパックのやつが 1.5 から、2.10、パスタソースは 4.8、4.9、5.2 とかで売ってます。スイートコーンはちっちゃいやつで 1.7。 はい、卵はね結構私ホステルで自炊するために何回か買ってるんですが、10個入りのね1パックが 3.6、3.7 で売ってます。オレンジがキログラムあたり 4.3、 みかんがキログラムあたり 3.85、 リンゴはキログラムあたり 2.6。はい、ザクロはね結構状態がよく大きなものが多いんですが、4.40 で売ってます。はい、トマトは 4.60。はい、お野菜ガーリックはね結構ちょっとどこもお高めなんですが、キログラムあたり 9.9 で売ってます。玉ねぎは 1.4。 キャベツはね結構小ぶりなちっちゃなものとかも多いんですが、3.10 で売ってます。さつまいもは 5.50 で、キログラムあたり売ってますね。
はい、じゃがいもちゃんは2種類あるんだけど、1種類が 0.95 っていう感じで売ってて、もう1個の方はね 2.2 っていう感じで売ってます。パスタは一番安いものだと 400g あたり 1.75 とか 1.15 とかで売ってます。普通のスパゲティだと 400g あたり一番安くて 1.95 ですね。はい、皆さん大好きコーラは2リットルあたり 2.9 で売ってます。はい、ここは女性用生理用品になるんですが、だいたいちっちゃいやつだとね、安いと 2.95 から売ってますね。こっちにはね、冷凍食品も結構豊富に売ってます。ミックスベジタブルの普通の 400g のものが 3.45 とかで売ってます。リゾットって書いてあるピラフみたいなものが 7.95 で売ってます。お水はね 1.5 リッターあたり 1.05 で売ってます。はい、こっちもね、ビールは基本的にどこでも買えるような感じなんですが、一番安くて 1.1 ですね。ハイネケンとかになってくると 1.90、2.5 から6ぐらいの幅でジュースが売ってます。これね1リッターあたり 3.60 でちょっとだけお高めなんですが、これねすごい熱ある時にね良かった。砂糖入ってなくて 100% でみたいな。はい、こういうポテチはね 2.5 ぐらいで全部1袋あたり売ってます。はいはい、物価紹介するとねこのような感じでした。今の現在の時刻がね、13時です。でもういい感じにねお腹も空いてきたので、はい、また1キロ歩いてね、ちょっと有名なご飯屋さんブレキかなんか食べに行きたいと思います。はいはい、今ね着きました。はい、ここのお店です。ここがね結構評価件数も良くてレビューもすごい良かったので、ここでちょっとねお昼ご飯食べたいと思います。メニューこのような感じで、多分ねここの5ピース10ピース15ピースが多分ケバブかなんかになるんだと思います。ちょっと頼んでみます。はいはい、今ね届きました。じゃじゃん。はい、私がね注文したのが、5ピース入りのケバブみたいなやつで、これが6マルクでした。フォークをめった刺しスタイルで提供させていただいて、5個ねケバブが入ってるというような感じで、これ多分オニオンですね。でもね中に入ったらもう何がいいですかって言われても、普通になんかメニュー見ながらこれがいいって指差しでOK でした。私はね1週間寝込んでたので、久々のね、外食になります。ほや、いただきます。ケバブこのような感じで、パンを切りまして、多分この中にオニオンとかなんか適当に詰め込めばいいのかな。はい、ケバブ切りまして、この中に入れます。詰め込みます。適当にオニオンも、乗せちゃったりして、このような感じ。はい、いただきます。これねビール飲みたい。めっちゃビール飲みたくなる味してる。ティラナとかで食べたケバブにすごい似てます。結構中身はジューシーでスパイスが効いてるんだけどしょっぱすぎないっていうような感じ。美味しい、食べやすい。でピタパンもちもち。今日これで寝たいです。はいはい、今ね食べ終わりました。はい、じゃじゃん、ごちそうさまでした。ちょっとね玉ねぎだけ、食べきれなくて残してしまったんですが、ピタパンはすごいもちもちで、しかもパンにも結構味がついてる感じで、ケバブもねめちゃめちゃ、ちょうどいい味付けで美味しかったです。はいはい、お腹いっぱいです。ごちそうさまでした。でねちょっと喉乾いたから、今から私が行くところ皆さんお分かりですよね。そう、喉が渇いたら背びれ。そうで、サラエボはね水道水は、飲まない方がいいみたい。私もね滞在中はもうずっとペットボトルのミネラルウォーターを飲んでるっていうような感じですが、一応飲めないことはないみたいです。はい、ちょっと水飲み場で水飲みたいと思います。はい、じゃあ、はい、お水いただきます。さっきは右アングル、今は左アングルっていうような感じで、美味しい。はい、皆さん見てください。大量の鳩。なんかすごい飛んだ。今後ろで分かった。すごい飛んだのが分かりました。それでは帰りたいと思います。後ろのねセビリっていうところでねお水無料に飲んでください皆さん。今回の動画はねサラエボ編この辺で終わろうと思います。実はね私ね2日後にロンドンに行くんです。もうね寒いところ嫌で風邪もひいたでしょ、ヘルニアも痛いでしょ。このまま寒いところに行ったら私死ぬのどうしようかなって考えた結果、ちょっとあったかいヨーロッパに行けば気分上がるかなと思ったので、次回の動画はねロンドンになります。はい、そんな感じでね少しでもねいいなと思っていただけたらグッドボタンとチャンネル登録お願いします。ここまでご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね、バイバーイ。Never really know what's going on. Look at me sometimes